昼寝しようと思ったらなんか来た。めっちゃ寄りかかってきてる。これが幸せの重みってやつですか？悪くないっすね。でも足しびれてきてる。持ってくれ俺の足。枕にするんかい。さらに体重かけられててくさ。こんな密着されることある？でも寝具として使われるなら本望です。正直足の感覚なくなってきてる。そんなことお構いなしに寝てる。さぞかし気持ちよさそうに寝てるんだろうな。どんな顔して寝てるのか見てみるとするか。いや、起きてるんかい。バリバリ起きてるんだが、人の足で寝といて不満なのかよ。無の顔やめい。